皆さんこんにちは、プロコーチの望月博史です。とにかく当たるようになるという内容を、皆さん知りたいと思いますので、その当たるための今日は内容をですね、説明していきたいと思います。ではまず、一つ目なんですけども、このクラブの動きを、理解するということがまず当たるために必要となります。まあ、ボールに対してクラブヘッドのそのスイートスポットにこう当たるということが、まあ、当たるということになりますので、このクラブがどう動くか、これによって当たるか当たらないかはまず決まってしまいますので、ボールに集中ではなくてこのクラブの動きに集中する必要があるんですね。でまず当たるクラブの動き方、こちらの動き方を説明しますと、まずはこのボールに対してクラブが上に動いてしまいますと、ボールの上を叩いてしまいます。もしくはボールの右側の地面を叩いてしまうと、ダフリというミスになりますので、これをですね、なるべくこうクラブを低く出していくっていう意識が必要になります。ボールに当たった後もずっとヘッドを低く出すという意識を持つと、このボールと、フェースは、当たりやすくなります。のでまずはこれを低く出さないと当たりませんというのを理解していただくというのが一つ目です。ではその低く出すためにですね、次に、どういうふうにすればいいかということなんですが、ポイントが2つあります。まず1つ目は、低く出してみると分かるんですけども、体が左へこう体重移動することによって低く出します。ですので、左への体重移動がないと低く出せないということですね。これが一つ目です。で次にですね、手首なんですが、手首がこのように曲がりますとクラブヘッドが上に上がりますから、これも低く出せません。でこの時というのは左手のこの小指から3本の指が緩んでいる時なんですね。左手の小指から3本の力を入れて、手首が、外側にですね曲がらないように、強く握って、クラブを低く出す動きをしてみると低く出せます。この指に力が抜けますと手首が外側に折れてしまいますので、クラブヘッドは上に上がってしまいます。これが2つ目のポイントになります。では次にですね、練習方法、練習方法はですね、まず、低く出すためにはクラブがですねバックスイング側で低いと低くならず高くなってしまいますので、少し手首を縦に曲げるコックを使いまして、クラブを少し上に上げます。その後に左に移動しながら低く出していきます。でここで終了する形でまずボールを打ちます。ではまずやってみますね。少しコックをしてから低く出して終わります。フィニッシュはここで終わりです。この時に左手首が外側に折れないで体重が左に乗っているかどうか、ここを確認します。少しクラブを上げまして移動しながら低く出します。まずこの練習をたくさん打っていただいて、これが当たるようになりましたらやっと、体を回していくと、そうしますと少し距離が出てきます。まあ、この練習をたくさん積んでいただいて、まず当たるようにしてください。次にですね、コースでのポイントになりますが、コースでは、ボールは打てませんので、こういった動作をこうやっていきます。左の地面をクラブヘッドでなぞりながら低くこう体重移動して、動きをイメージしてから、それからショットに入ります。これによってですね、低く出すイメージを、打つ前にこう作れますので、この動作も、素振りと並行してやっていただくとよく当たってきます。ではこれはですね、まず地面に置いてあるボールを打つショットなんですが、次はドライバーはではどうするのかということになります。ドライバーの場合はですね、ボールが、地面から浮いてますので、まあ、このような高さが違いますので、下から上にこう振りたくなってしまうんですね。そうすると先ほどとイメージが変わりますので、ボールと同じ高さにクラブヘッドを地面から浮かせて構えて同じように低く出していきます。
これによって同じイメージでスイングすることができます。ということで今日は、とにかく当たるようになるための内容をご説明しました。またですね、この動画が良かった方はチャンネル登録の方もよろしくお願いします。